ワインチャンネル。はい、すいませんでした。誰も笑ってないです。今回もはい、白川先生の道場に出稽古というか、はい、させていただいているので、うん、早速お呼びしたいと思います。はい、白川先生、すいません。すいません。もう一回。そうですね。白川です。よろしくお願いします。もう呼び込みたくないぐらい怖いね、俺は。で今回、はい、そのやっぱ最初に見たかったんですけど、うん、ちょっと演武先生のね、はい、僕も最初白川先生の、 あの映像を見たのが、はい、その海外でのデモンストレーションの映画を見させていただいて、うわこんななんていうの、合気道のその使い方をする先生がいらっしゃるんだと、はい、本当に感動を覚えて、そこからそう、だから海外に年にコロナ禍じゃなかったら9回ぐらいは世界中回るんですよね、年に10回ぐらい。すごいですね、見させていただいてもいいですか、ね、その方。演武っていうのは自由技といって、これが実は決まってるわけじゃないですか、はい、あ、自由に組み合わせるんですよ。あ、そうなんですね。どのパターンでもできるんですよ。1、2、3、4、5って技決まってるわけじゃない、順番が決まってってるじゃないですか、自分で自由に考えさせるできる、そこです、でもそういう演武の仕方は一般的というか、いや、もしくは慣れてない人は多分決めてるのかなと思うんですけど、凝り固まってしまったら間合いが少し違うだけで無理に同じ技をしないと、はい、ですので間合い見たり相手の力流れを見て技を変化、なるべくぶつからないように、ちょっと見させて早くやれっていう、いやいやいやそんなことないですよ、誰の話が長い、いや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 、見させていただきましょう、ちょっと見させていただいて、はい、すいません、勉強させてください、お願いします。ちょっと見させていただいて、見たいよね、でもね、うん、真ん中に力を寄せて、おお、あと、四方投げですね、ああ、これ片方としてフリーですもんね。決めてたら逆に取れないです。ああの決めてないとどの技でも自由に取るっていう受け身の練習をしているからできる。今回やっぱり来させていただいてるので、はい、それは我ら東郷先生がちょっと演武にチャレンジと、はい、これは無理でしょ。自由形で、自由形は無理、はい、見た限り東郷先生すでに四方投げマスターしているので、多分ちょっと練習すれば絶対できると思います。本当にそうです。いや、はい、体の使い方がすごい良いですね。はい、次に注意お願いします。はい、すいません。左右の方も同じ技。で、はい、接触を超えはしていて、はい、こっちに入って、そうです、はい、でその時に反対の手を使って、手ほどきていって、手が入る、はいはいはい、そしたら、こっちの手で、ああで、はい、そのまま足を引いて手を返して手を返して、はい、おうわちょっと待って、おなんか難しいぞこれね、いやちょっと何回も練習させてください、はい、そうです、ダメだ、崩しがあれですね、体温、はい、おー、ご賞金見れますね、無言の達人同士の見てられる達人同士
返し、はい、四方投げ、あ、ベンチに差し投げです、はい、これ簡単な字には、はい、前足から振り返す、はい、はい、難しいです。であとやりやすいは積み落としっていうのがあるんで、あ、はいはい、ハスを狙う、おお、簡単です。肘の内側を、うん、肩が上がらないように、すごいっすね。素晴らしいっすね。体重で思いっきりかかってますね。そうですか。で、もう一個じゃあ最後、これを組み合わせる前受けの方なんですけども、ね、中をくぐって頭と手を押さえて、はいはい、で、はい、で、出して引いて、あー、押しがいいですよね。押しが武術的な押しです。それを組み合わせ、嘘でしょ、組み合わせ、いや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 、一個一個難しいですよね。難しいよ、はい、あ、こうで前回を引き返す、そして四方投げ、はい、回転投げ、中に組める、はい、普通の人は1年かかりは15くらいです。そんなことないですよ。そんなことないからね。1年かかりは、いや、1年かかはない、1年ぐらいかかります。1年かかっても綺麗にはできないです、こんなに。いやでもさすがにまたその達人が投げた、達人の受けがすごい、白川先生の受けがもうすごいですよ、本当に、はい、力をこう流して、力、そう、そう、もう上級者の人が受けを取ったでとかって覚えてますよ、感じるエネルギーの流れ、あ、そうですか、手を取っていて、でもワンイチチャンネル史上一番渋い動画でした。多分ね、今頃ね、視聴者ベロベロです。だってただただ無音でガシャンガシャンっていうのがただただ15分ぐらい。いいよね、うん、いいよね、亀ちゃんね、もう寝てますね。酔っ払いすぎて純度高い、純度高い、亀は俺は、いや、亀はこれで、いや、多分みんなこれでみんな酒飲んでんねやろうなっていう。おじさんたちは今ベロベロですね、もう幸せすぎて、そうそう、いや、いや、でもずっと見てれました。やっぱり体の使い方がもう投げが完全に武術家のワンインチパンチやるぐらいで、結構投げるときだけ投げますもんね。結構やり方がやっぱり、はい、どうですか、ジークンドーとは全然また違うと思うんで、全然違う武術ですけど、武術武道ですけど、はい、すごい勉強になりました。圧力とかがもう、そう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 です、体の使い方って絶対共通点ありますね。ああ、なるほど、うん、いや、 やっぱりね、手を取るとその白川先生のその凄さがやっぱりよりはっきりな、わかる、わかる、本当にすごい、尋常じゃないよ、体の扱い方、身体能力は、手を取ればわかる、わかりますよ、達人名言ですよ。確かにDVD が発売したばっかりだ。あ、そうなんですか、はい、そうですよ、20日に発売してもちょっと待ってきたんですけど、はい、じゃあ、ちょっと待ってちょっと待ってちょっと、はい、いやいやいや、そんな僕から私物が曲がってました。ちょっと、え、マジっすか、もらったわけじゃないですよ、え、勝ったんですか。ただ、あの、僕も白川先生の DVD 持ってるんです。持ってます。なにこれ、お互い好きやと。おじさん同士のお互い好きでしたみたいな。すごいっすよ、もうめちゃめちゃおしゃれで、はい、夏選手とかも出てきて、
はい、音楽とかおしゃれですよね。そうですね、はい、こだわって作りました。ただいいですよこれはもう、はい、これもいいです。僕はちゃんと持ってますけど、はい、これも先生の秘密ぜひセットでいただきたいんですけど、はい、6月20日に出たばっかりなんですよ、はい、同じ BAB ジャパンで極める合気道や、はい、起きて崩しということで第3弾となるんですね。第1弾2弾とはまた全く違ったアプローチで、はい、柔らかい合気道の動きっていうのを、うんうん、紹介してる、普段の稽古に活かせるのを紹介してるんです、はい、ぜひぜひ先生のジークンドの DVD と2巻セットで抱き合わせセットで購入していただいて、ちょっとやっぱお互いが持ち合ってたっていうのはそうそう、でもこの DVD ほとすでにワンインチャンネルの登録者は全員買った方がいいですもうめっちゃもちろん僕らがその、うん、させていただいてて、その先生の方も YouTube チャンネルもやられてますもんね、はい、ぜひ見てください、はい、ワインチャンネルの皆さんも合気道新武練成塾のチャンネルで、はい、東吾先生と勉強さんに出ていただいているので、はい、ぜひ出るよ、そちらの方もよろしくお願いします。それと DVD がこれはどこから、はい、これはAmazon で、Amazon から、はい、Amazon から、はい、はい、はい、概要欄にこれはもういいんで先生僕いいですもうそれ死ぬほど売れてますもんね。それは死ぬほど宣伝しなくても何死ぬほど売れてる先生も宣伝しなくても売れてる、はい、いろいろコラボ本当に先生、うん、ありがとう、今日一日ありがとう、ありがとうございました。いや楽しい時間になりました、はい、ありがとうございました。なんかね、俺白川先生のイメージはねちょっとね、お堅い人なのかなって思ってたの、まあ、先入観持っちゃいけないんですけど、はい、でも今日先生の人がすごくなんか柔らかくて、はいはい、なんかこのカメラ止まってる間もなんか2人でずっとね、2人で喋ってたんですよね。またディープなちょっと僕が気になっていた質問とかを、はい、させていただいて、はい、公開できないそう、公開できないちょっとそうですよね、そう喋っててあもうなんかよかった、同い年のお互い達人が仲良くなってる、うん、そう同い年と思わなかった、そうですね、本当に宮城に来てよかったです、よかったです、はい、もうありがとうございました、はい、今後ともよろしくお願いします、引き続きよろしくお願いします、ありがとうございました。